皆さんこんにちは。いつも演奏動画をご覧くださいましてありがとうございます。手回しオルガンを作るプロジェクトのエピソード4です。ここまで来ました。でまだ4じゃないかって思う方もいるかもしれません。今作業の工程としては今こんな感じです。前半のね、重要なポイントがちょっとずつクリアしました。そしてこのエピソード4でやっとリードボックスが完成しました。やった。はい、これ大変だったんですよ。それをこのね、動画の中で紹介していきたいと思います。完成したリードボックスがこれです。はい、こんな風なのができました。ちょっとピントが合うかな。はい、こんなのを作りました。まあこれだけ見るとただの箱じゃんみたいな、そんなに感動するところないんじゃないのって思う方もいるかもしれませんが、はい、これが完成させました。まあ今の状態でも吹けば一応音が鳴ります。はい、まあ全部の音が鳴っちゃうんですけども、最初ね、これを作る時にも音が出なくて、なんでっていうぐらい、はい、うまくいかなくて、もう試作品を4回5回ずつ作り直してやっとこの形に行き着くことができました。まあ自分のね、頭の中では最初の設計図ではもっとこうしたらいいかなっていう図面があったんですけど、実際やっぱ作ってみると、あ、なんか思った通りいかないぞっていうのも結構あって、その度にこうインターネットとかを使って、例えば似たような楽器、例えばアコーディオンとかメロディカとかハルモニウムとか、いろんなね、そういう似たようなリード楽器を勉強して、それぞれの楽器はどういう構造になってるのかなっていうのをいろいろ分析して、はい、この形に行き着くことができました。はい、今回ね、またこれを作るために買った、まあこのために買ったわけじゃなくて他でも使うんですけども、道具もちょっとそのエピソード4の道具の中で、動画の中で出てきますので、それもちょっと注目してみてください。またこじこじファクトリーに新しい工具が加わりました。だんだん音楽家の部屋じゃなくなってきた感じもしますけど、まあ音楽を作るっていうのも、こういう楽器を作るっていうのも、まあ何かをね、楽しいことを作るっていうのも、全てやっぱクリエイトすること、クリエイターの楽しいところでもあると思うので、全て共通してるんじゃないかなと思います。それではエピソード4の動画、もしよろしければ最後までお楽しみください。では行きましょう。どうぞ。今はリードボックスを作っています。夜の9時過ぎですね。結構遅いんですけども、はい、ちょっとこういうね、ゴムシートを使ってみようかなと思って、これでレーザーカッターで切ろうかなと思ったんですけど、結構切れないんですよね。何回もこうなぞり切りをしようと思ったんですけど、貫通しなくて、まあ何よりも多分何回もやってたら切れるのかもしれないけど、そう、何よりもやっぱりこうゴムを燃やすことの煙とか匂いとかがちょっとすごくて、まあ、終わった後に洗剤とかで綺麗にまあ一旦やってるんですけど、まあ、このゴムシートだけは、ただまあ、ね、レーザーでこう下書きの線とかは入れられるので入れて、あとはまあカッターで一回手動で全部切ってみようかなと思ってます。で、まあ、実際これを使ってみて、まあ、これに代わる何か別の作り方のアイディアとか浮かんだら、ちょっと違う素材に変えてみようかななんて思ってます。はい、頑張っていきましょう。はい、今カッターを使ってゴムシートを切り抜きました。すべて切り抜きました。でもやっぱりこうゴム臭いのがちょっと嫌な感じは残っているので、ちょっと実際完成した後、もうちょっとこの辺はちょっと考えるかもしれません。で、今日はあのリードボックスっていうのを作ってるんですが、まだちょっと組み立ててないですけど、まあこんな風になってて、で、まあ、ここのところにリードが埋め込まれる予定です。で、その上下のところにこうゴムパッキン的な感じで、この空気がね、漏れないようにしないといけないので、で、上から押さえて密着させようかななんて思ってます。まあ、ただね、実際どんな風に出来上がるかはまだ分かんないですけど、一応そのためのゴムシートを今切っていたところでした。でも今のところ結構イメージ通りにできているので、いい感じ、順調です。このまま頑張りましょう。やっぱりちょっと実際に形にしてみると分かることっていうのいっぱいありますね。今回このハーモニカのね、リードを使おうと思ってるんですけど、ここのリードの穴がの大きさをね、ちょっと今3ミリで作ってるんですけど、まあ、4ミリにした方がいいかなっていうのがちょっと判明したので、もう一度ちょっとここのパーツを設計し直して、はい、ちょっと作り直していこうかなと思います。いつもあのイラストレーターで使ったんですけど、ちょっと作るこのソフトを変えまして、今朝からあのコーレルドローっていうのかなっていうので、ちょっと設計するようにしてます。こっちの方が慣れたらやっぱいい感じですね。
これとあのレーザーカッターが結構直結しているので、ちょっとこれを覚えていこうかなと実は思ってます。はい、じゃあ続きやっていきましょう。まあ、明日はねこのパーツを電動工具で切っていくんですけども、結構このパーツがちっちゃいので下手するとね指切っちゃうので、気をつけて集中力の高い時にね安全に頑張りたいと思います。いきましょう。はい、リードボックス作り頑張っております。ここも結構手回しオルガンを作る上で僕の中ですごく重要なパーツだと思っていて、ここの設計をどうするかによってこれからの発展性とかいろいろ左右してくると思うので、結構今試行錯誤してます。これが、まあ、1つ目で2つ目で3つ目でというふうに、ちょっとずつ1個作ってみて、やっぱここをこうしたらよかったのかとか、こうしないといけなかったのかとか、いろいろ見えてくるものがあって今調節しながら作ってます。まあ簡単に言うと、1つ目は、まあ、リードをはめるためのここの空気が抜ける穴があるんですけども、全部をね同じピッチにしちゃったんですよね。でちょっと横幅が狭すぎちゃってリードが干渉しちゃうんですよ。で2つ目の方は、ここの横幅を1つ目に比べると1ミリだけね横幅広げました。でそれでいけると思ったんだけど、今度は別の問題があって、音が高いリードってこう全体的にリードが短くなるんですよね。なのでこの大きさの穴で作ってしまうとリードがね落っこっちゃったんですよね。そりゃそうだよねって感じなんですけど、でこれが今のところ最新作の3つ目ですね、は低い音から高い音になるにつれてだんだん穴のピッチをちっちゃくしてます。まあ多分普通のアコーディオンのやつとかも多分そうなってると思うんですけど、まあそんな風にしてみました。そして一応音の並びとかもね、分かりやすいようにちょっとセッティングしてみたりしました。さあこれで完成になるといいんですけど、もしかしたらパート4,5,6,7って続くのかもしれませんが、まあいいものを作りたいので頑張っていきたいと思います。では次行ってみましょう。頑張ります。はい、リードボックス作りをしています。もういきなり本ちゃん用を作ってもいいんですけど、今日切り出したそれぞれの音程ごとの、リードを一度チェックしたりとか、そのリードをね取り付けるための何ていうの、貼り付け方っていうんですかね、まあフィッシュグルーとかを使ったりして固定したりとか、あのビーズワックスとかでやったりするんですけど、それだとちょっと工作キットとしてはちょっと作るのがすごく難しくなってきてしまうので、別の方法はないかと思ってこれからテストしようと思ってます。でそのテストするためのものをいきなり本ちゃんの箱で作ってしまうと失敗した時にダメージがでかいので、こんな風にね一つ一つの音で確認できるように、まあ、切り出したリードがちゃんとした音程で鳴ってるか、それも確認できるようにこんなのを作ってみました。これ分かりますかね、ちょっとちっちゃくて見にくいかもしれないんですけども、あの両面テープですね、そう両面テープを使ってうまくリードを貼り付けできないかなと思ってます。まあどんな風に固定していくかはまだちょっと寸法とかも調べ中なので分かんないですけど、まあこのリードを接着剤とかではなくてうまくこのね両面テープを使って固定できたらいいなと思いました。まあ、両面テープもいろんな素材があったり超強力とかいろいろあるじゃないですか。で今回は一応まあ実験中なので剥がせるタイプにしました。まあこれからいろんな素材を試してみようかと思いますが、まあこういう素材を使ってねリードを固定できたらいいななんて思ってます。頑張りましょう。はい、ちょっと時系列が飛んだり撮影してない時もあるんですけど、このリードボックスいろいろ作ってみてたんですけど、なかなかうまくいかなくて、もう
全然うまくいかないから、もう一回ちょっと設計し直そうと思ったり、いろいろ YouTube とか見て、じゃあアコーディオンとかはどんな風になってんだろうとか、ピアニカはどうなってるのかなとか、ハルモニウムとかはどうなってるのかなっていうのをもう一回ちょっと全てリサーチして、ちょっと新しく設計し直しました。まあとてもシンプルで一番原点に戻った感じですね。まあアコーディオン のリードブロックにちょっと似てるんですけど、はい、ちょっとすごくシンプルにしました。でこれに風箱が、はい、閉じて空気が入ると音が鳴る仕組みですね。さっき試しに口で吹いてみたんですけど、さっきまでは本当に音が出なくてはぁってなってたんですけど、とりあえず音が出たので、ちょっと進化はし、ちょっと発展してるかなと思います。こんな感じの音が一応します。まあ今ね全部の音が鳴ってるのであれなんですけど、で作ってるここのね、こういうやつでちゃんと蓋をすればいい感じになるんじゃないかなと思ってます。頑張っていきましょう。はい、今超ショックなことが起きました。うわー、なんで気づかなかったんだろう。こっちから低い音で並べてたんですけど、完璧じゃんと思ってたんだけど、そりゃそうだ、裏返したら右から低い音になっちゃう。うわー、間違えた。一回全部剥がしてもう一回貼り直します。やってしまった、頑張ります。はい、今ここに映ってるのが試作品4つ目ですね。でこの真ん中に映ってるこの辺のが失敗作です。いや、ここまで失敗を重ねるとは思わなかった。最初の1回目はもう完璧だと思ったんですよ。自分の頭の中にあるイメージ通りに作れてるし、でも実際にこうやっぱ音とかって形にしてみないとわからないことっていうのもいっぱいあって、多分まだ4作品目ですけど、多分これでもまだもうちょっと考えれるポイントはいっぱいあるなと思うんですね。なのでこれで一応リードボックスが完成できることを願いつつ、ちょっと頑張っていこうと思います。でもこの最初のこのね、キーを読み取るところ、ブックを読み取る、これと合体して作れるようにちゃんと寸法は計算してて、そこは問題ないので、はい、多分いい感じにいくんじゃないかなと思います。そう、結構ねこう失敗すると心が折れそうになるけど、諦めなければ絶対できると思うから頑張ります。はい、そして楽器作りのために今回購入したのがもう一個あります。それはこれです。ボール板って言われているものなんですけど、中には使ったことある人もいるんじゃないでしょうか。そして欲しいなと思ってる人もいるんじゃないでしょうか。まあこうやってね、穴を開けるためのマシンなんですけど、まあ学校とかで使ったことがある人もいるかもしれませんね。はい、これの両備のやつを買ったんですけど、まあこれはちょっと新品じゃなくてヤフオクで買いました。で、まあ、本体の重量が20キロぐらいあるのと、結構これ大きいんですよ。比較できるものがあるかな。高さがだいたいね、70センチはない、60センチぐらいかな。自分は170センチぐらい身長があるんですけど、膝の高さよりでかいです。そしてめちゃくちゃ重くて20キロちょっとあります。はい。これをね、ちょっと買いました。まあ、楽器作りのために、まあ、レーザーカッターを主に使ってるんですけど、どうしてもね、レーザーカッターだとうまくつけれない穴とかがあって、まあそういうのとかを、このボール板を使って開けたりしようかなと思って購入しました。はい、というちょっとボール板紹介でした。
すごいちょっとしたことなんですけど、今このね加工が終わってちょっとこの木くずとかをね掃除してたんですけど、ここの私のところ掃除機で吸ったら音がしました。そんだけなんですけど、ちょっとこんな感じ。ちょっと面白いよねと思って今ちょっと動画に撮ってみました。はい、一応今こう下穴がね開き終わりました。まだ全部固定してないので、はい、こういう風にネジで蓋をして空気漏れないようにして、はい、リードボックスがいよいよ完成になるかなというところです。今ねこの2つ穴開けてるんですけど、まあ、なんでかっていうと、まあ、実際ねこうどうなるかわからないけど、なんかこっち側からしか空気が入ってないと、なんかこっちの方まで空気があんまり行きにくいのかなと思って一応両方開けてみました。でダブルから入ったらよりいいのかなと思いつつ、意外といらないかもしれないので、一応後から加工するのは結構大変なので保険として開けてみました。さあちょっと組み立てていきましょう。はい、そしていつも思う、もうちょっと机の上をきれいに片付けておけばよかったな問題もあるけど、まあ仕方ないよね。何か作業してる時ってできないよね。そういうことにしとこう。はい、いかがでしたでしょうか。エピソード4はこんな感じでございました。随分ね動画を見ていただくと最初の形と変わってるっていうのはよくわかると思います。そしてこの箱のね中身もこんな風になってるんだなとか、あ、結構こう苦労しながら作ってるんだなっていうのもお分かりいただけたんじゃないかなと思います。はい、そして最初に作ったねこのトラッカー、はい、このブック読み取る機械、はい、これとこれがまた下のプレートは作り直さないといけないんですけど合体します。そうすることによって、どのリードの音を鳴らすかっていうのをやっとコントロールできるわけですね。ちょっと近くに寄りましょう。見えるかな。こう最初手回しオルガンっていう楽器はあまりよく知らないと、んよくこのパーツのがよくわからない方も多かったと思うんですけども、これねこれが動くとここにこういう蓋をするパーツが動くんですね。はい、今はオープンな状態で下に落ちると閉じる感じです。それをさっきのこれと合体させます。今これ穴が開いてるので音が鳴るんですけども、空気が抜けるのでね、それをはいこのこれで蓋をしてあげると音が鳴らなくなるんですよ。まあブックと同じで一回蓋をしてあげて穴が開いてるところのこのピンだけがこう蓋が開くようになっていて、その時間分だけ音が鳴る仕組みです。はい、こんなのを作りました。いやここまでやっときました。実はねこの手回しオルガンを作るプロジェクトっていうのは僕2年3年ぐらい前にも挑戦しようかなと思って一回やったことがあるんですよ。でもその時にはちょっとこの早い段階でつまずいちゃって、もうなんか全然考えても考えてもうまくいかなくて、まあもちろんその時持ってたこうね工具、レーザーカッターもそんなにいいの持ってなかったし、工具とかもなかったので、まあその時できる技術量だとちょっと実現できなかったんですけど、今なんか順調に進んでいるのでこのまま完成いけるんじゃないかなと思って今アイディアを絞り出しているところでございます。はい、ちょっと話が長くなってしまいますのでエピソード4はこのくらいにしておきましょう。次はいよいよ今も現在進行形で今後ろで転がっていてちょっと汚いのでモザイクかけたいぐらいですけど、次のプロセスのふいごを今必死にこう設計図を考えて作っています。このふいごができると、ここにねこの下にふいごが入るように作りたいなと思ってます。このふいごもねまたエピソード5で紹介しますけど、動力を作るためのふいごとその空気を溜めて圧力をねコントロールするためのリザーバーっていうのかな、そのタンクといろいろ分けて作らないといけないので、ちょっとまた試行錯誤して頑張りたいと思います。というわけで次のエピソード5に向けて頑張っていきたいと思いますので、もしこの動画楽しんでもらえたという方いたら、よかったらチャンネル登録とか高評価とかで応援していただけると嬉しいです。
そしてもし動画を見ていて気になったこととか、なんかこれこうなってたんだねとか、もうちょっとこんなこと知りたいなとか、もし何かありましたらコメントに書いていただけたら、その次のエピソード動画でそれをちょっと反映させて動画を作ってみたいと思いますので、もしよろしければよろしくお願いします。そして引き続き私もこう楽器作りだけじゃなくてね、ブック作りも頑張ってやっておりますので、そちらの演奏動画のアップも楽しみにしていただけたらなと思います。それでは引き続き頑張っていきたいと思います。頑張って皆さんも一緒に頑張りましょう。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。